平和を守る。うおっ、今だレアード。承知しております。ここで我々が終わりだ。いよいよ
私はお前を城には入らせ。俺に耐えられるか。我が帝国は来たな。行くぞ。負けるわけにはいかん。我ら清流、貴様らの命、これで終わりだ。我は剣に、これに耐えられるか。この場での飛行部隊、我々は絶対。はい、お任せ。我が敵を撃て。我が魔力を。陛下にあだなす。我が敵を撃て。バカめ。風よ、集いて竜巻となれ。
たぎってくる。レアード様、お前はよくやった。一丁お手をよろしい。面白かった。やっちゃうな。力がみなぎってきたぜ。